まだ4歳の高明は、とにかく、本が大好きだった。誰かから強制されたわけでもないのに、物心ついた頃から、毎日何時間も飽きることなく、本を読んで過ごしていた。久美、高明はすごいの。初めてそのことを知った和夫は、慌てて2階から降りてきた。父さん、長いこと何しとったん？いや、びっくりしたで。本一冊、丸ごと覚えとうぞ。それも一冊やないきんな。何冊の覚えとうらしいぞ。ああ、そうなんよ。何にも教えてないけど、私が読み聞かせしてから、いつの間にか、自分で読むようになったんよ。興奮する和夫とは対照的に、久美は落ち着いた様子で答えた。ほな、字も勝手に覚えたんか。そやな。本を見せながら読み聞かせたから、自然と覚えたんちゃうかな。ほう、それはすごいの。しかしあんな細い子が本ずっと読むとはな。本に感心したで。それだけ違うんよ、父さん。その辺走っとう車の種類も、すぐ覚えて言い当てるようになってん。あの子、何でもすぐ覚えるんよ。それは、大に賢いで。高明は幼い頃から記憶力が良く、車の車種を言い当てたり、一度見たものや聞いたことを覚えるのが得意だった。しかし、そんな高明とは対照的に、二人目は全く違っていた。女の子は育てやすいと聞いていたが、それは亜美には当てはまらなかった。予想以上に育てにくい性格で、生まれて間もない頃から久美を手こずらせていた。アパート1階の作業場は、一日中、ハンダゴテで使用するフラックスの匂いが立ち込めていた。日々慌ただしく納期に追われる久美と高志は、生まれたばかりの我が子にさえ、ゆっくりと時間を割くことができず、まだ目が離せない亜美は、授乳以外、作業場の片隅に一人寝かされたままだった。恋がとこで、ずっと寝かしたままじゃと亜美がおかしいなるで。和夫は亜美の行く末を心配していた。出産後、田舎に戻る予定にしていた和夫は、久美の子育てを手助けするため、しばらくの間、神戸にとどまることにした。父さん、ありがとう。あとは私がするわ。そうか。そしたら今度は、父さんがちと作業場おるで。終わったら声かけてや。和夫がベッドに戻そうとすると、亜美は火がついたように泣き出した。ああ、ベッドに寝かすとこれじゃ。そやきん。さっきまで抱いたまま、ずっと外うろうろしとったで。みんな、女の子は育てやすいって言うけど、亜美はいつもこれやわ。久美がまた、亜美を抱き上げた。腹が空いとうわけでもなさそうやしな。病院の先生に聞いたら、ちょっと勘が強いけど、そのうち治るから心配せんでええ言うんよ。父さん、ほんまに治るんやろか。今度、母さんに聞いてみるで。お母ちゃん、パミどしたん？どっか痛いの？激しく泣く亜美を心配して、高明が2階から降りてきた。いいや、カンノムシや。久美がそう答えると、高明は慌てて和夫の手を取った。じいやん、
パミかわいそう。はよう網の虫取ったって。今度は高明が泣きそうになっている。高明、勘の虫ちゅうのは、赤者がこうしてひどうなくことを言うんじゃ。ほな、虫おらへんの？心配せんでも大丈夫じゃ。ずっと本読んどったきん、喉乾いたやろ。これ、ジュースでも飲むか。僕大丈夫。パミにあげて。クミ、網はちっとめんどいが。高明は、本に、ええ子じゃの。そうなんよ。この子がぐずらんでくれるから、私も助かるわ。久美は聞き分けの良い高明と父の和夫に助けられ、なんとか仕事と子育てを両立していた。そんな折寝不足と過労からか、久美は網の噛み癖で亀裂した乳首が化膿して、母乳を与えられなくなってしまった。仕方なく哺乳瓶での授乳に切り替えることになったが、これが網の不可思議な行動の始まりとなった。何度飲まそうとしても、決して哺乳瓶に口をつけようとしなかった。ゴムの感触を異常に嫌い、無理やり口に入れても、すぐにミルクを吐き出す始末だ。挙句の果てに、遠くに置いてある哺乳瓶を見ただけでも、えずくようになってしまった。細いけんど、よう知っとうの。いや、これは参ったな。まあほんまに、あんなとこに置いてるのに、こんな子おる？それにしても、網は頑として口を開こうとしない。ガーゼで口を湿らせても、ゴムの先に母乳をつけても、堅くなに拒んだ。これにはさすがの組もお手上げとなり、仕方なく早めの離乳食に切り替えることにした。離乳食には、すりおろしたリンゴやおかゆ、バナナにスープと、ありとあらゆるものを試したが、これもまた一向に口にしない。網は好き嫌いが激しく、何を与えても、ほとんど口にしなかった。もう、2日もほとんど口にしてないけど食べへんわ。しゃあないから、無理やり押し込んどうけど。それでも半分以上は戻してくるわ。腹もすいとうのに、害に我慢強い子じゃの。この頑固さ、一体誰に似たんやろ。そんなある日、和夫はあることを思いついた。そうじゃ、田舎から持ってきたしょいの実があったけんど。まさかあれは食べんやろか。和夫は組に内緒で、こっそりとお粥の中に、しょいの実を忍ばせた。試しに一口食べさせてみると、意外なことに、今まで何をやっても拒絶してきた網が、もぐもぐと美味しそうに食べ始めた。しょいの実とは、大豆などの麹を醤油漬けした保存食で、子供には少し塩分高めだが、何はともあれ、美味しそうに食べる網のため、網が好みそうなものをお粥に混ぜて食べさせた。その後も網の思考は、大人になっても変わることはなかった。